はい、こんにちは。今日は、マイナスインパクト、マイナスロフトの実験検証を、ね、してみたいと思います。それで、使うクラブはですね、三菱さんにお願いして、作ってもらってます。それで、まあ、ディアマナさん系列のパター用のねシャフトということで、フレックス 1.0 とフレックス固めの 2.0、 そしてですね、まあスチールシャフト、この3本ね、作ってもらって、それでケミカルさんね、三菱ケミカルさんで、ヘッドはですねオデッセイさんの、ワークス、ね、このパター、ピン型、ね、まあ、もしくはブレード型ですね、このパターをつけてもらって、すごくいろんな注文をしてるんですが、少しこちら側から見てください。まずね、重さをね同じにしてもらってます。 515.1g、 ここ見えます？これね、重量同じ 515.1g、 来角が73で、ロフトはね0にしてもらってますね。バランスはね多少ちょっと違っちゃって D8 と D7.5 でバランス出てますね、結構ね、はい。あとはスペック同じにしてもらってます。で同じくですね、このスチールもですね、D8.5 スチールの方が出ちゃうんですね、バランスはね、515.1g、 重量は同じで、ロフト0、ね、このパターン3本あるんですが、その中の今日は硬い方のね、シャフト 2.0、 やはり私ずっと言ってますが、ある程度の重さがね 500g を超えてきている、その総重量に対して、パターのシャフトは高度がある程度必要です。それで、やはりそのこのトルクですよね、オフヒット時のそのねじれもそうだし、やはりこうしなり戻りといいますか、こうバターとはいえどもね、鋼鉄の棒のようにコチコチではありませんので、ある程度 の, そのしなりがね、必要になってきた時に、まあそのバターヘッド総重量に耐えられるだけのね、高度ねじれに対しての強さは必要だと思うんですね。それで、今回はこの 2.0 の固めの方のねシャフトを使って検証してみたいと思います。でここ見てください。ここ、0に対して機械の設定ですけれども5になってますね。数値が見えるように、見て取ってもらって、それから少し後方に下がってもらって、全体を映してください。はい、パターそのもののロフトが0でここが5ということは、今この状態、ここがマイナス5度になっているということです。この状態ね。でそれをちょっと見ていただくために今低い位置から撮ってもらいますので、ちょっと見てください。低い位置に今カメラをね移動して見たときに、少しフォーカスに時間かかるかもしれませんから、少しアップでもいいですよ。もう少しアップで、もう少し、これどうでしょう、向こう側が見えますか？マイナスになってます？もう少しこっちの方がいいかな。ここですかね。はい。明らかに下側が浮いてると思いますね。当然これマイナス5に設定していますので、この角度はまあマイナス。実際にはね、このね、バランスを取ろうとしてしまいますが、この辺の位置なんですよ。この位置でマイナス5。この位置でマイナス5です。ここですね。はい。そしてですね、これが、まあ、最下点がこの辺り。この辺りで最下点。そしてボールがですね、今ボールの位置ここですから、ここ。この辺りでインパクト。で、どうでしょう。下浮いてます？はい、インパクトでマイナスの、そうですね、3度ぐらい。そしてこう、ヘッドがインパクトを超えていきますね。どうですかね、ここで4センチぐらい、この辺りで0になりますか？どうでしょうか、この辺り。
で、このあたりゼロですね。4センチを超えたあたり。で、さらに左に行くと5センチ、6センチとなるとプラスロフトになってヘッドも浮いてくると、さらにね。はい。どうですか？はい。今ね、やったのは、ちょうどこのあたり。ここがどうしてもバランスを取ろうとしてです。この位置でマイナス5度なんですよ、ここね。ここのマイナス5度で、インパクトは、ボールをこのマーカーのところに来ますので、ここですよね、このあたり。2センチぐらい、このマーカーから2センチ、このインパクト、これがマイナスの3度ぐらいでインパクトして、そしてさらにヘッドが浮きかけて、インパクトからまあ4センチぐらい通過したあたりでプラマイゼロ、そしてこのあたり来るともう完全にプラスになるという、こういう設定です。いいですか？はい、それではボールをいつものようにやるんですが、今回はオフセンターヒットではないので、真ん中に置きます。ちょっと上から見てください。こちらもですね、オフセンターできるように、真ん中に対して1センチ、2センチ、1センチ、2センチ、ヒール側と遠側ね、置いてますが、今回真ん中、ここで打つという、ね、そういうことです。はい、では、スタートします。つまりね、マイナス今、インパクトのロフトが3度から 3.5 度ぐらいのインパクトのロフトでも、球がきれいに転がって入るという、そこを見ていただきたい。はい、綺麗に転がってますでしょ、ね、全然バウンドもしないです。全然バウンドもしないで、これもセンター。はい、続けて何球もやってみます。いきます。いや、綺麗ですよ。線が綺麗にね、ピーッと転がってます。はい、でハイスピードがね、あるんですがあるんですが、はい、ハイスピードのやはりね、高価なハイスピードカメラでないと皆さんにお見せするにはちょっと画像がですね、荒いんですよ。1000個まで撮れてるんですけれども、そうするとやはりこの今ね、ごめんなさい、ヘッドは12ミリ浮かせてます。12ミリ浮かせてマイナスの、そうですね、3度から5度に設定してるのが、5からどんどんマイナスは、この位置ね、この位置で、マイナス5ですか。こういくとマイナスの度合いは弱くなりますが、でもマイナス2度以上は絶対マイナス、3度から4度 3.5 度ぐらいはマイナスだと思います、ね、いやー綺麗、本当にまっすぐ一直線、一直線にこのラインがね、転がっていくと、ね、12ミリ浮かせですよ。はい、ピンはだいたいね、幅結構あるんですよ。9ミリから15ミリぐらいまでね、いけるんですが、はい、今実験、何球ですかね、6球、5球、打ちました。インパクトが、この機械の設定でマイナス5度で、実際インパクトロフトとしては 3.5 度ぐらいマイナスね。で、スイングの最下点はの直後ぐらいです。最下点、ほぼ最下点がインパクトロフトがマイナス3度からマイナス 3.5 度で、実際この機械でいくと、そうですね、4センチぐらい超えたあたりで、インパクトから4センチぐらい超えたあたりで、ゼロになります。で、その後プラスになる。で、最下点はちょうどインパクトのあたりですから、インパクトから、そうですね、ここでボールの直径が4ですから、2センチプラス4センチですから、6センチ。6センチ、最下点から左ということは、アッパーになる。アッパーになって、マイナス5で、ね、こう構えてたとしても、人間の体の構造も結局こう打ちますよね。こうやって打ちますよね。っていうことは、ボールをやや左目に置くと、自然とマイナスで構えてたとしても、ロフトが、ゼロに近づいてって、それで、実際のマイナスよりも6センチぐらい左にボールを置くとね、ゼロから徐々にプラスになっていって、ヘッドも今12ミリ浮いてますけれども、6センチ左に行くと、またさらにその浮き具合は15ミリぐらい、ね、上がってきます。ただ、
アッパー3度ぐらいのマイナス3度で、まあ、相殺してね、プラマイゼロぐらいで打つっていうのはかなり成績もいいので、まあ、そういう打ち方をしても構わないです。それから今見ていただいたようにインパクトがマイナス 3.5 度ぐらい、ね、のインパクトで打ったとしてもボールの推進力とそれから転がりはね、何ら問題ないので、これに関しては今ね、見ていただいた通りなんですが、まあ、マイナスで打つとバウンドするとかね、思ってる人いるかもしれませんが、そんなことは決してありませんので、構えた時にマイナスでハンドファーストで構えるというね、そういうことを推奨していきたいと思います。はい、以上です。